これ何でこんな濡れてんだろう。あ、これか。違うよ。何やろ。なんだでも黄色い液やで、白ではない。黄色い上。なんかオイルかなあら。拭いとくこれで。上ちょっとうん。乗せてつけといて。ちょっともう漏れたな少し。チョークなんだよな。このチョーク、これか。これちょっと一回してみます。